すごい。この写真いつ撮ったんですか？誰が撮ったんですか？僕です。ああ、いつの間にすごい写真ですよね。はい。なんかすごいいいですね。川の方に歩いてた時の、はい、みんなのテントがすごいいい。来れなかった2人へ一言どうぞ。最高ですよ。なんでいないですか。なりがちですし、で臨床医だと、まあ臨床医も結局は土日が休みが多いですけど、まあでもそれでもやっぱりありますよね。だから救急科とかだったらまあもう年中関係ないですしっていうのがあるんで、そうでその医者たちが仕事が終わった後に打ち合わせをしたりとかするんで、だから僕らの打ち合わせっていうのは基本的にはそう夜だったりとか土日だったりだとかそういうのが結構多いんで、まあなんとも言えないですよね。江戸さん、江戸さん、エドさん江戸さん、江戸さん。それ写真ですかそれ？動画です。動画ですか？動画って言ってるじゃないですか。待ってますよ。いいだろいいだろ。来てください。エドいさんつ出るんですか。3月行きましょう。スピです。スピ行こうよ。これで行きましょう。